日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。8番線に停車中の列車は8時48分発普通綾市行きです。発車までしばらくお待ちください。まもなく7番線に当駅止まりの列車が参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は6両です。折り返し9時4分発快速山形行きとなります。当駅で切り離しを行います。まもなく7番線に当駅止まりの列車が参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は6両です。折り返し9時4分発快速山形行きとなります。当駅で切り離しを